グレーシャーポイント見に行かない？ここじゃないの？上がネバダフォール、下がバーナルフォールです。この前に来た時は、この横を登ってこうやって下に降りてきたんですね。すっごい綺麗です。完全に火は出てます。